すごい。おい、今日3本目。さっき1時間騒いで、その後に電動歯ブラシ作って。そして今、今度ドライヤーを作ろうとしてますね。お前はもう、ものづくりの達人かよ。今日も革命を起こすぜ。はい、気持ち悪いでーす。どうも、白目のりきです。あ、みんなお風呂上がった後、ドライヤーでお風呂乾かして、待って、ドライヤーでお風呂乾かすな。ドライヤーで頭乾かしてると思うんですけど、こうね。こうやってみんな頭乾かしてると思うんですけど、なかなか時間がかかると思うんですよ。でちょっと学校の時とか遅刻しそうな時っていうか、もう明らかに遅刻の時困るんですよ。多分ね、女性の方とかもうあれですね、もうなんていうの、2時間で、ちょっと強力なものを買おうと思ったんですけど、僕の欲しがるもの、強力なものが売ってなかったんで、今日はね、もう自分で作っていこうと思います。やっぱ自分で物を作るのっていうのは大切ですね。まあ全部失敗してるけど、それでは早速やっていこう。はい、今日使うのはこちらのね、送風機さんですね。あれ、コンセントなくね。じゃあもう早速作っていくんですけど、この送風機の惜しげもないパワーと、部屋を温めるために作られたこのストーブくんをつなぎ合わせて、あったかい風を強力な風にして自分に当てて、もう最強のドラゲを作っていこうと思います。よし、頑張れー。なんかちっこいことか。オッケーオッケー、出てる。よし、じゃあお風呂入ろう。これで、おー、いい、めっちゃあったけ。よし、行こう。あっが、無駄に長ホース。寒。まずはね、普通に、はい、よし、もう一回入ろう。冷た。はい、寒。ストーブ超冷たく感じるんだけど、なんで。いきます。